京香です。皆さんこんにちは、尾形優奈です。ダイアログラジローグ、略してログログ、第41回目の配信はこの2人でお届けします。はーい、はーい、餃子隊、餃子隊でーす。え、なんかシャープ4以来らしいよね。なんかすごい久しぶり。その感覚全然なかったよね。だってもう41回でしょ。そんな空いたとはな。ね、時が経つの早すぎだな。早すぎるな。まあでも最近も別に、なんかさ、4回からこの何41回までの間にさ活動をしたかと言われたら一緒にやってないけど、個人的にはなんか一応羽根付き餃子を何回か食べまして。嘘でしょ。ほんと抜け抜けだ。なんで呼んでくれないのよ。夕飯で出てきたんだもん。私も呼んでよ。ずるいよ。美味しいんですよ、羽根付き餃子が。で食べないと活動してないって言われちゃうから、そうだよ ね、ちゃんと見せようね、今度ね、今度こそね。そうだよ。で、そして今日はね、はい、7月31日ゆうなの誕生日です、はい、あー、よかった。もうね、私心配だったのよ、これ。え、何で？なんか最近ね、このログログで呼ばれるスパンが早いというか気がしてて、なんかね、私温泉さんに自分の出番が結構あるなと。そうそう、うーってばっかりしてたから、こいつ祝ってやんねと思って、なんか誕生日祝わないように飛ばそうとしてるのかなみたいなね。そうそうそう、思っててめっちゃ怖かったんだけど、はい、よかった。もらえた、よかった。当日だよ、だってこれ配信。そうだね、よかったね。はい、ちょっと嬉しいですけれども、はい、後ほど誕生日の企画もありますから、今日はみんなたくさんお祝いしましょうね、はい、お願いします。お願いします。そして今回は番組の最後に大事なお知らせもあります。いや、これはスペシャルですよ、スペシャル。すごい楽しみにしててください、ぜひ最後まで聞いてください。おい、ではでは、そろそろ番組を進めていきましょう。本日のオープニングナンバーをお聞きください。ログっ子ネームかっぱまきさん他からのリクエストです。うん、バシヒコ前のライブ映像公開で、尾形優奈的ベストシーンとしてセレクトされていた楽曲ですが、個人的にもめっちゃ大好きな一曲。感想の十字架回転フォーメーションが最高に素敵です。ユニバース、ユニバースとはつまり宇宙、宇宙ということで、ダイアログで僕らのユニバース。京香です。尾形優奈です。はい、7月31日ということは、はい、考えたらもうすぐティフでした。なんだなんだなんだ。また誕生日の話してくれるのかと思った。違った、ティフか。誕生日後で企画あるって言ったでしょ。また欲しがりなんだから。そうですね、いよいよ今週末かな、ティフがありますが、ね、はいはい、今年はですね、ダイアログの出演は、最終日の8月4日の11時10分からホットステージのようでございますよ。嬉しい、ホットステージ出れるの。ね、嬉しいね。しかも11時10分
ってもう朝だからね。そうだね、うん、お昼のもう2番目とかだよね。だって出番そうだよね。めっちゃ朝活じゃん。わー、うん、朝からいいですか、もう疲れさせちゃって。打ち上げていきますよ。はい、頑張ります。ちなみになんかティフといえばさ、うん、私の中でみんなでプリクラって言っちゃうんだけど、今年は撮れんのかな。撮れんのかな、ね、もうでもそうそう、びしょびしょじゃん。必ずあるもんね、プリクラの機会、うん、ある。撮れるかな。でも朝一でしょ、朝一だからみんなで。なんて後だ、終わった後。そうだよね。しご飯も楽しみなの。そう、そうだよね。何展開みたいなとこでご飯食べれるんだよね。でしかも好きなのが選べたりとかするんだよ ね。どれがいいみたいな。ちょっと今年も楽しみです。楽しみだな。頑張ります。はい、頑張ります。それではこちらのコーナーに参りましょう。 D ポスト。このコーナーでは皆さんからいただいたお便りを紹介していきます。いわゆる普通おたの時間です。では早速1つ目。はい、ログコネームニッフルさんからいただきました。ありがとうございます。きょんちゃん、ゆうなさん、こんばんは。こんばんは。そしてゆうなさん、お誕生日おめでとうございます。ありがとうございます。この二人会待ってました、うん、なぜかというと、きょんちゃんとゆうなさんの二人歌唱パートが大好きだからです。シュガーロケット、シンシアグレイス、かすかで確か分かりやすい楽曲だとこのあたりでしょうか、うんうん、ゆうなさんの透明感があって優しく包容力のある歌声と、きょんちゃんのエッジの効いた唯一無二のきょんかわボイス、いい意味で混じり合わない二人歌唱パート、もう本当に大好きですと。歌うパートやハモリの構成などは田淵 P が決めることが多いと思いますが、メンバー間でそれぞれの声質を意識して歌ったり、この曲のここは気持ちいいとかあったりするのでしょうか。またライブアレンジで苦労した楽曲とか歌唱にフォーカスしたお話が聞けると嬉しいです、うん、今年はこの後サードアルバムのリリース、きょんちゃんもゆうなさんも地元凱旋イベントやライブが決まっていますね。下半期もきっとたくさんの楽しいを届けてくれるダイアローグについていきますといただきました。ありがとうございます。確かに私たち同じ歌割り、うん、そうだね、こと多いかも。うんうん、二人歌唱結構あるよね。これ多分さ、田淵さんがさ、うん、高音をそうだ、ね、ゴンって出せる人を、うん、多分こう何歌割りした結果、うんうん、一緒になる率が高いんだよ ね。 そうだ ね、 きっとね。結構二人歌唱は多分田淵さん的にめっちゃ考えてると思うよね、うんうんうん、その曲によっても変わってくるし、うんうん、そうだよね。メンバー間ではどう？なんかメンバー間で何レコーディングの時に意識してることとかってこと？どこかな、かライブとか。ライブは声質を意識して歌ったり。でもさ、ライブはさ、みんなでなんか歌い方の方向性とか決めたりするよね、うんうん、そうだね。それこそなんかアコースティックライブの時は、うんうん、なんかガンって強くいくよりは、うん、結構感情を込めて歌おうねみたいな話はさ、そうだね、そういう話はするかも。前に特にライブ前とかはそういう話よくしてるかな、うん、レコーディングはやっぱ歌う順番っていうかね、その収録するその順番が違ったりするから、うんうん、またこう今日は結構その最初に撮ってた人たちがいたら、その人たちの音度感に合わせたりとかして歌わせてもらったりとかするかな。わかる。私もなんか前に撮った方のもし聞けたら聞かせてくださいって言って聞いてから撮るかも、ね、で撮ってない場合もあるからねえねえ、一番の場合はあるからね。そうそう、一番もめちゃくちゃ探り探りで、うんうん、でもさ、その、うん、まあ例えば一番だった場合とかさ、うんうん、自分でこう当たりをつけるわけじゃない。そうなんだよね。で、キョンの場合さ、歌い方めっちゃかっこいい時と可愛い時とさ、めっちゃ振れ幅あるじゃん。あるからさ、どうしてるの？なんか一番の時ないんだよね。ないんだ。あ、もうできるって思われてるから。そういうことか。わかんない。なんか一番にしない方がいいって思われてるのか。あんま一番ないんだよね。でも確かに一番なりやすい人とかいるよね。いるいる。そうだよね。うん。多分キョンは後から合わせた方がいいって思ってくれてるんじゃないかなと思っている。なるほどね、うん、すごいいろいろ考えられている。 そうだね、それにサードのアルバムもさ、うん、1個また高いの。あと村上真夏もいるよね、あの曲に関しては。そう、ね、3人でね、激ヤバパートがありますから。激ヤバパートあるんでちょっと楽しみにしててください。はい、期待しててね。はい、では続いて、うん、ログコネームテイクさんからいただきました。ありがとうございます。きょんちゃん、ゆうなさん、ログにちは。ログにちは。まずはゆうなさん、お誕生日おめでとうございます。おめでとう。努力が実を結び、ゆうなさんのやりたいことがたくさん実現する1年になることを願っております。うん、さて先日、武道館、あっぱれ×ダイアローグに足を運
運ばせていただきました。まさかの40分で9曲披露、疾走感があり自信に満ち溢れた表情をしていて、まさに圧巻のステージでしたね、またすっかり馴染んできたイージーハードしかして進めで、スタートダッシュをしっかり決めて誰かじゃないからでお客さんを魅了し、会場の空気を一瞬で変えるなど、ツアーを通して一皮向けた皆さんのパフォーマンスを見ることができて嬉しかったです。ぜひお二人にも対バンの感想をお聞きしたいです、いかがでしょうかといただきました。ありがとう、ありがとうございます。嬉しい、嬉しいね、来てくれてありがとう、うん、しはいはい、すごかったねすごかったね、詰め込んだよねこの日も詰め詰めだったからな、うん、まあ、MC とかもほんと最小限にして、できる限り曲を詰め込むっていうね、最後怒涛の5曲だっけ、うん、5曲やったやった、ね、そのまま行っていいっすかみたいな感じ、ねえ、でも楽しかったけど、確かにさ、うん、なんか練習の段階からさ、うん、結構 5曲もさ攻めた曲だったから、うん、そうだね、辛いけどいけるなってみんな言ってたよねツアーをさやりすぎちゃってたからさツアーやってるからなみたいな、なんかレベルアップしてるから大変だからちょっとこうなんかやってみて考えてとかなんか言われたんだけど、あ、いけますよ無敵モードだったよねみんなめっちゃ思わなかったもの、いや、いけますいけます、うん、強すぎるんだよいや、よかったよね、まあ、アッパレさんもさすごいみんなめちゃめちゃいい子というかさ、う、優しい子たちばっかりで、そうなの、裏で挨拶とか写真撮る時もね、そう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 、すごいあったかくて、すごい優しかったの、あとドーナツ美味しかったね、美味しかった、お差し入れでいただいて、美味しいドーナツもらった、そうなんです、すごい楽、あとジェスチャーゲームとかもね楽しかったよね、ああいうパートもあったりするとね楽しいよね、内山が上手すぎてかなりそう変な動きしてたけどな、はい、でもよかった、皆さんにも楽しんでいただけたみたいで、またやりたいね対バン、うん、はい、続きましてログッコネームキノピーさんからいただきました、ありがとうございます。きょっちゃん、うなさん、こんにちは、こんにちは、うなさんお誕生日おめでとうございます、ありがとうございます。前回うなさんのお当番会でお誕生日会あるのかなとおっしゃっていましたが、本当ね、まさかまさかの当日配信、なんというハッピーガール、これはもう盛大にお祝いするしかないですね、はい、今年1年良き1年になるよう願っております、うーん、あー、許してください、今日だけはお誕生日会なのでうを使いました、うーん、あ、許してくれてる、みんなみんな見てよ、今日がまるでない台本お便りの髪をちぎらないんだけど許してくれてる、誕生日にやったら叩かれそうだからなまだないの、今だよ、読ますなら仕方ねえ、許してやるか、本当にいい日だ、なんていい日なんだこんなキョンが見れるなんてだってこの後もこういうメールあるかもしんないもん、全部破ってたらね完全炎上ですよへー、毎日が誕生日だったらいいのにそうだね、お誕生日ですからハッピーガールでございますよ、いやー嬉しい、はい、し、なんか私誕生日のたびに結構思い出すのがさ、うん、今までこういろんな、まあ、プレゼントとかもね、うんうんうん、ありがたいことにいただいてるんだけど、うん、キョンからもらった餃子セットあの餃子の人形のセットを、ね、そう、手作りでくれて、うん、それが本当に嬉しくて、未だにね、なんかこう誕生日が来るたびに嬉しかったプレゼントなんですかみたいな質問とかもらうんだけど、うんうん、キョンからもらったあれ嬉しかったですって答えるぐらいにはめっちゃ嬉しかったから、そう、嬉しいよ、だからこの調子で、ま、あの髪もねちぎらずやばいやばい、誘導されてるよよろしくお願いしますよはい、ということで今回のふつおたはここまでです。番組ではログっ子の皆さんからのお便りを募集しています。担当パーソナリティに聞いてみたいこと、ダイアローグの活動の感想、楽曲のリクエスト、その他何でもお待ちしています。以上 D ポストでした。ダイアローグラジローグ、ここからは番組コーナーをやっていきます。ダイアローグ×こちらはダイアローグと掛け合わせたら面白そうなコラボアイディアを送ってもらい、妄想を膨らませていくコーナーでございます。はい、まあ、今のところね、あの偉い人から連絡が来る感じはないんですけれども、ない、まあ、あの聞いてね、く
ださってる皆さんが偉くなると信じて私たち発信していきますので、うんうん、そうだね、そういう仕事してる人が聞いてるかもしれないしね、そうそうそう、未来なるかもしれないんで、うんうんうん、ぜひぜひ皆さんよく聞いてくださいね、こちらのコーナー、はい、お願いします。いただいたアイデアに対して我々2人が採用担当となりジャッジをします。はい、でもジャッジをするだけ気軽に聞いてください。では早速やっていきましょう。はい、まずはログッコネーム油揚げさんからいただきました。ありがとうございます。ダイアログの皆さん、こんにちは。こんにちは。まるまる部を作って好きなことを発信活動されているのも強いと思います、うん、そこで各部活と企業様のコラボをするのはどうでしょうか。サウナ部コラボサウナハットで整って、湯上がりはカフェ部コラボコーヒーで一息ついて、家に帰ってゲーム部コラボコントローラーを使ってゲームをする、そんな休日があったら最高ですといただきました。最高、コラボだらけってことね。確かに各部あるもんね。え待って、餃子部は何作るよ。餃子部どうするよ。餃子部ってか餃子隊どうするよ。餃子隊どうする。餃子出すか、まあ、タレ監修するかぐらいだよね。私でもさ、マジで調味料わかんない。家にある調味料、塩と胡椒とケチャップしかないんだけど。やば。え何が入ってんの、タレって何あれ。わかんない、餃子のタレでもなかったらポン酢とか。ポン酢なの、うん、ポン酢と、まあ、ラー油とか入れて。待って、ポン酢もないんだけど。こううまい具合に混ぜるとできたりしますよ。そうなの、監修できるかな。いやできるでしょ、だって監修するときはどっかの企業様に入ってもらうからさ、うん、そっか、そのまあ案を出してもらえつつ、でもなんか監修ってことはさ、うん、タレを舐めてさ、こうもうちょっとそうポン酢の配量を配合を大きくしてくださいって言うわけじゃん。言えないもん。確かになんか餃子の方作るのも大変だよ、だって。そうなんだよ、何入ってるか知らないから、ね、それこそ大変だよね、皮の感じとかさ。そうね、全然違うもん。どうしたらいいの、わかんない。餃子部のなんで書いてくれなかったんだよ。それだよ、なんでだよ。カフェバーコーヒーとか書いてくれてるのになんで餃子隊は書いてくれないんだ。サウナ部とかね、考えやすいからね、やっぱ。まあそうだね、今ほらサウナ流行ってるから、うんうんうん、グッズとかもすごい増えてるんだよね。ああ、そうか、そうそう、餃子も流行らせていこうよ。餃子ずっと流行ってんだろ。歯切れが悪い。流行ってんだろうが。え、タレは酢、胡椒とか流行ってます。コショウ？何それ、お酢とコショウだっけ。コショウだけが流行ってんの。酢コショウすら作れないわ、お酢がないから。美味しそう、食べてみようかな。ねえ、ちょっとね、ちょっとね、開拓が足りませんね、我々。そう、そうだね。いやでもいい、部活をこう、うんうん、ね、企業様とこう、これはね、いい考え、いいですよ、うん、ということで、はい、ではジャッジをしたいと思います。はい、ログコネーム油揚げさんのアイディアはありです。いやこれは素晴らしい着眼点ですよ。いや部活たくさんあるから、うん、あのぜひぜひね、もし、はい、あのつながってるよっていう方は、うん、しあの餃子部とのコラボもなんか、うんうん、案を書いてください。そうだね、考えてくださいね。、はい、よろしくお願いします。お願いします。ではでは続きまして、はい、ログッコネームダンボールペンギンさんからいただきました。ありがとうございま す, います。ミスタードーナツとコラボしてほしいです。でポケモンとコラボした時のコダックドーナツのようなメンバーの顔を模したドーナツを食べたいので、ぜひコラボお願いします。あー、ね、模したって何。のようなってこと、ようなってこと、のようなってこと。でもいいじゃん、いいじゃん、大企業だけど大丈夫かな。え、いいんじゃない。確かにあのポケモンコラボした時ってさ、すごい並んでるんだよね、いっぱいお客さん。かわいいしね。え、いいじゃん、大企業だからこそさ、うん、全国に轟くよ、私たちの名がね。え、どうする、どのドーナツにする。え、でもなんかさっきちょこっと話して、うん、ポンデリングいけんじゃないっていう、ね、あ、そうなのよ。そう、私気づかなかったよね。私たちがさ見たポンデリングにさ、真ん中になんか顔あったよね。あった、あれも出てたやつなのかな、真ん中埋めるってこと。あれ何、真ん中は何、真ん中の穴があるじゃん、本当は。うん、で、あのもちもちってした部分が一応8個だったの。 ね、 ね、8粒ね、8粒じゃん。だから8色にして。で、その真ん中よ。真ん中何描く。真ん中に顔だよね、だからそしたら誰の顔。メンバーの顔イメージか。めっちゃお金かかる。そしたらプラスマーク入れるか。まあまあそうね、そうね、だよね。でもさ、なんかポンデリングってさ、うん、袋っていうか紙にこう入れてもらうじゃん、うんうん、そこでよくない。
ダイアログとかプラス、そうなんだよね、そこが可愛い気がする、そこ可愛くできるじゃん、うん、真ん中、うん、難しいな、箱みたいなの入ってるのもあるからね、分かった、そのタイプでもいいし、あのなんかさ、うん、T シャツで描いてくれてるキョンのイラストあるじゃん、 あれとかなら描けるんじゃない、いけるかも、1個ずつあのくらいならいけるかな、ねね、できたできたできた、来たぞ、できたよ、 こっちは仕上がってますこっちの方は、え、誰かめちゃくちゃアント整いましたが、いや、あとはミスタードーナツさん次第なんですよ強気こっちは準備できてるんで、でも本当になんかドーナツとか好きだしさ、やりたい、なんかだってさダンスリハとかさ、うん、頑張ってさ、うんうん、自分たちのドーナツがこうご褒美で出てきたらもう最高じゃん、最高ですよ、最高、うん、やりたいな、いつでも待ってます、いつでも温泉ってそういう力使えない感じですか温泉なら使えそうだなワンちゃん いけそうだけどな、ちょっと実現したらいい ねこれ、めっちゃ願ってますよ、そうジャッジしなきゃいけないからね、ジャッジしましょうか、はい、では最終ジャッジは、ログッコネームダンボールペンギンさんのアイディアはありでーす、もうよろしく、これはいつにしますかもうやる気満々ですからね、いつ行きますかはい、ということで皆さん、はい、今回のコラボ案はここまでです、たくさんのお便りありがとうございました、以上ダイアログ×でした。さよなら天さん、ダイアログラジローグ、さあ続いてなんですが、本日7月31日に誕生日を迎えた尾形優奈にプレゼントを獲得してもらうべく、こんな企画をお届けします。尾形優奈生誕記念、あ、あれ尾形優奈、優奈、自分の名前が言えなくなってる、どうやら緊急事態のようです、優奈大丈夫、どうしよう、なぜか自分の名前が言えないの、他は普通に話せるのに、お、あれれ、おかしいぞ、ユーナ、ウルトラマンって言ってみて、ウルトラマン、うん、自由帳、自由帳、同窓会、同窓会、わかった、これは本当に大事件です、ユーナからウが奪われてしまいました、きっとウのこすりすぎでウを大事にしてないってユバーバ、いやウバーバが怒ったんだ、そんな贅沢な喋り方だね、そう言っちゃった、そう、私のアイデンティティがどうしよう、もうダメだまあまあユーナにはちょっとくらいウタッチをしてもらうくらいがちょうどいいのかもしれませんが、これじゃあ今日用意してた答えに必ずウが入るクイズができません、いや待てよ、こんなのはどうでしょう、題してウ酒クイズ、どういうこと、説明しましょう、スタッフさんが用意した答えに必ずウが入るクイズだとウを奪われたユーナは答えられませんね、ですが、はい、正解のものをウのつかない言い方で答えればいいのです、ん、例えばどんな感じこれはそうだろ例えば本当の対義語は何でしょうという問題があったら、これは嘘って思いつくと思いますが、はい、言い方を変えて偽りと言ってくれたら OK みたいな感じです、はあ、むずっ、そう、ウを使っちゃいけないっていうことだね、てかめっちゃ頭つか言えない喋れない、やばいやばい、じゃ早速行ってきますか、幸先がでは1問目いきます、はい、エトで2番目の動物は
確かに。もう文字に書いてる。ダメだね。ダメです。ダメです。ダメです。もダメです。この場合どうしようどうしようどうしよう。じゃあなんか視点変えてみたら。視点を変える、うん、分かってる。てみたら。え、正解の方個性分かって言ってる。ちょっと視点変えてみたら。どうしようどうしよう。角がある、うん、白と真逆の、大丈夫、のやぶっ、無理だろこれ。なんていうの、ギブアップ、ギブアップです。クレシンクレシン、斬新。言いたい。正解はあのビーフとか。これ何、アックスとかであればオッケーだったっていう。他の言語でね。うん。はあ。てかそう。ダメだよ。あの料料理の方にしたら私わかんないから。あ、そっかそっか。視点変えてみたらって言ったらそういうことだったんだけどね。そういうことか。じゃ早速2問目いきましょうね。オッケー。はい。じゃあ2問目。体全体にトゲのある水生生物といえば何でしょう。トゲ？水生生物。水生生物。まずそれが水の中にいるのってことか。え、ヤドカリとかじゃなくて。でもトゲがあるんだよ、体全体に。あー、わかっちゃった。わかっちゃった。ぐじょぐじょしたやつ。わかっちゃった。わかっちゃったけど寿司にしたら美味しいよ。ジャパニーズ寿司。プリンと醤油、醤油、醤油に混ぜたら味になるよ。言うよね、言うよね。真偽ですけど。 あれの英語。どうだろうね。あと、あつ森でも、はいはい、取れる。水に潜ると釣れる。これの他に生き物ごと変えちゃう？トゲのある？うん。え？でもヤドカリダメなんでしょ？ダメ。あ、わかった！ハリセンボン！きた！おっさーおっさー正解！いや、いいじゃん、いいじゃん、いいじゃん。この調子だよ。そっか、視点を変えればいいのね。はい、そういうことだよ。わかってきた。それでは3問目。はい。野球の試合が雨で打ち切りになることを何という？へえ、これ言い返すらできなくね。へ、むずいなこれね。いけるのか。だって一文字目が。へ、一文字目からですから。もうわかった。だからもう変えるしかない。これレイニーストップ。どうよ。ダメだよ、なんでだよ。そういうことでしょ。むずいな、これキョンだったら答えらんないや。スコールストップ。そっちじゃないってことだな。なんだろうな。でまず試合をじゃあ言い換えて。試合？プレイじゃないの？プレイじゃなくなんか言い換えて。ゲーム？ほうほうほう。ストップゲーム？レイニーストップゲーム。へぇ、何よ。あれはレインでしょ。他にあるの？なんかあるらしいね、言い方があるらしいよ、雨の。でも今日は知らなかった。まあまあでももう1つぐらいあって。2つあんの？2つあってどっちかだったらいいんだけど、1個はなんかね、わかるかも。コールドとかじゃなくて？あ、それは違うもんね、意味が。わからないよ。言ってみたら？え、何？コールドゲームとかってこと？正解！あー、正解！やったー！よかった！言ってみて！違うかなと思ってたけど、よかった！
かノーゲームとかね。あーノーゲームそうだったら OK でした。レイニーゲームストップの方が分かりやすくない？合ってるけどね。あダメでしたダメだったはいでは4問目。はい、商品が全て買い取られ在庫がない状態を何と言うでしょう。綺麗できれできれできれわかった、なくなったはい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 、いけるいけるいける、完売、はい、きたー分かってきたこのゲームちょっときたんじゃない、掴んできたんじゃないコツ、いけるぜ。では続いて5問目。はい、4年に一度あるものなんだ。え、オリンピック。正解正解正解、うーな、いいじゃん。多分ウルード氏って言うかなと思いきやみたいな。そういうことか。え、オリンピックで正解です。余裕、いいんじゃない、いいんじゃない、余裕余裕では6問目。はい、時には合図に使われる目を閉じる動作のことを何という。え、まばたき。シュコイシュコイシュコイ、来てんじゃない、本当に来てる。ウインクではなくまばたき。ほらちょっとあんた来てんじゃん。もう作家さんの頭が読めてんだからでは続きまして7問目はい、長袖のシャツをの袖を巻き上げることを何と言うでしょう。へぇ、折る巻き上げることね。あれ名前あるの。ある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 。へぇ、なんかファッション用語かもしんない。あ、そうなんだ。うん、七分七分丈にする。それ切っちゃってんじゃん。なんだろう。あ、レイアップ。あ、惜しいな、惜しいな。違うの。惜しい、惜しい。惜しいよ。なんちゃらアップ。うん。くるくるアップ。いやいや、めっちゃ惜しい。その視点で合ってんだよ。ロールアップ。惜しい。言ってみるもんだ。え、次ラストじゃない、ラストだ。ではラスト8問目、はい、馬にありがたい念仏を聞かせても無駄なように、いいものを与えてもありがたみや効果を理解しないことを意味することわざは何でしょう。豚に真珠。しっかりすげえ、おっしゃ、馬の耳に念仏ではなく、言っちゃダメなんだもんね。うん、豚に真珠か、あと猫に小判、はいはい、ね、うわー、ええ、結構当たったじゃない、当たったじゃない、問題はこれで終了です。はい、え、何この心地の良い感覚、あ、馬が言えるようになってる、嬉しい、よかったね。きっと、ウを奪われたことで、ウの大事さを再認識したから、ウバーバが元に戻してくれたんだね。ないかもしれないけど、今日が誕生日のユーナに番組からプレゼントを贈りたいと思います。プレゼントもあるんですか。あります。はー、嬉しい嬉しいよ、あ、本当に来た来た、はー、プレゼントありがとうございます。え、これ開けちゃっていいですか。どうぞ。よかった。今日からもプレゼントがあります。お酒だったら、え、お酒、お酒飲めないんだけどね。なんか箱みたいな感じ。え、なんだそれ。分かんない、2つある。え、なにそれ。え、2ボックス2。え、え、なにこれ、なにこれ、なにそれ、なにこれ、え、なに、え、私の、え、コーヒー、やば、え、私のどうなってんの、どうなってんの、え、全部私なのかな。え、ううちゃんと尾形優奈って入ってる、ロゴも入ってる、コーヒーが入っています。あの、なんだっけ、タオル、マフラータオルの、はいはいはい、家紋みたいな。そうだね。
ったかと言います、はい、うん、うって書いてあるコーヒー、クリームコーヒー、味違ったりするのかな、ちょっと待ってよ、あ、味違うかもしんない、本当、うん、違う、味違うで、後で SNS 上げてもいいですか、これ、うーパッケージのコーヒー、オリジナルですなんて、温泉すごいよ、ちょっと好きにさせに来てんじゃん、もう惚れてまうきょんちゃんからのワーカーいいですか、大丈夫、嬉しい、それね、待って、どんぐり、そう、あのトトロのさ、うん、小包みたいになってるの、それ開けてたよね、本編の中でね、そうだよ、ちっちゃいやつ、可愛いんだけど、何え、何何何だろう、でも結構前から買ってたんですよ、キョン、キョンはさ、いや、何を買ったか忘れちゃった、可愛いそれだわ可愛い顔なしセット、はい、顔なしの湯飲み、うん、湯飲みとハンカチ、はい、をいただきました、使ってください、めっちゃ可愛いですなんていい日なんだありがとうありがとう、もう本当に嬉しいわ、はい、ありがとうございました、はい、ということで、次の1年も素敵な尾形優奈でいてくださいね、はい、以上、みんなありがとう、ハロー、今日の主役は尾形優奈です、ダイアローグ、ラジローグ、ここでダイアローグからのお知らせです。まずは CD 情報です。ダイアローグの3枚目のアルバムダイアローグ3が2024年9月18日水曜日に発売されることが決定しました。アニメタイアップ曲5曲に新曲8曲を加えた全13曲を収録します。初回限定版には新曲ふつつかアイラブユーの MV メイキング映像や新曲流星群の向こうでのレコーディング MV、 3月に行われたイベントログギグの会場で収録したエブリシングの MV が収録され、さらにログギグからセレクション映像も収録しています。キャニメ限定版には初回限定版の特典に加え、アルバム全楽曲のインストゥルメンタル CD とダイアローグボックスザライブボリューム2のセレクション映像、流星群の向こうでの楽曲制作ドキュメントを収録します。続いてブルーレイ情報です。今年1月7日にパシフィコ横浜にて行われたワンマンライブ Life is Easy のライブ映像が好評発売中です。アンコール MC を含む全21曲を収録、また特典としてスタジオリハーサルやバックステージの模様を記録したドキュメンタリーに加え、ダイアローグメンバーによるライブ本編のコメンタリーもついてきます。続いてライブ情報です。ダイアローグ初スタンディングでのライブハウスツアーチャンバワンバジャーニーの開催が決定しております。10月13日ブルーライブ広島、10月27日仙台ギグス、11月17日 KTZEP 横浜の3公演です。仙台と広島は初上陸です。はい、また各会場アフターイベントも開催します。広島宮城公演は4人ずつに分かれて遠征記念アフタートーク、うん、そして神奈川公演は歌に全力のバンドライブをお届け。現在 E プラスチケットピア、ローソンチケットでの一般発売を行っています。ぜひダイアローグと一緒にジャーニーしましょう。そして8月25日ダイアローグルームの第3弾がロフト9渋谷にて開催決定しました。ダイアローグのメンバーが2人1組になり、私がやりたいことをテーマに3部構成、約3時間の大ボリュームイベントとなります。 MC は総合プロデューサーの田淵智也さんです。第3弾の出演メンバーは日枝ねねと宮原さつきです。現在在庫での配信チケットが販売中です。ぜひチェックしてみてください。最後にファンクラブ情報です。ダイアローグのオフィシャルファンクラブアプリチーム D は会員登録受付中。チケットの先行申し込みなどはもちろん、メンバーとスタッフでお送りするブログや限定生配信など、ここでしか見られないコンテンツが盛りだくさんです。入会お待ちしております。以上ダイアローグからのお知らせでした。
ローグエンディングの時間です。はい、番組では皆さんからのお便りをお待ちしています。お便りは番組ページの投稿フォームから送ることができます、うん、各コーナーまでぜひご投稿よろしくお願いします。また温泉プレミアムサポーターの方はこの後収録する限定パートまで聞くことができますので、ぜひご登録よろしくお願いします。はい、そして、はい、ここでお知らせです。冒頭に言ってたやつですね、はい、次回なんですが、うん、番組初のゲストが来てくれることになりました。はい、なんと9月17日に開催するダイアローグウィズで対バンする夏川椎名さんが来てくれます。そしてダイアログの担当パーソナリティは内山ゆりな、日枝ねねの2人ということで、もう楽しみですよ。これはね、ツーマンライブ前に、うん、より公演が楽しみになるようなお話をお届けしようと思いますので、はい、あの皆さんもね、ぜひ夏川さんへの質問とか、うん、あと3人でね、こういうテーマで話してほしいよみたいなことがありましたら、うんうん、ぜひぜひお便り送ってきてください。はい、待ってます。私たちも聞くの楽しみです。ね、楽しみはい、で配信は2週間後8月14日水曜日です。はい、ということで第41回配信、ゆうなのお誕生日会でした。はい、もう幸せよ、私おめでとうね。もうね、あの横にずっとコーヒーとかね、うんうんうん、きょんちゃんからもらったプレゼント置いてるんですけど、うん、見るたびにふふってふふってなっちゃうのよ。もうさっきからずっとにやけてるんですよだってこんな嬉しいことがあるで、抱負さ聞くの忘れたから一応言っといたら、ここでね、よくあるじゃんそういうの私も、はい、皆さんに、はい、ハピネスを届けるが豊富ですいや、素敵な一年になりますようにということで、はい、ありがとうございます。もう本当に素敵な回でした。はい、はい、それではそろそろお時間です。お相手は森谷京香と尾形優奈でした。